臨時休業を決めた田原市東赤石の道の駅田原メックンハウスは、地域住民が日々の食材を買う場として利用しているだけでなく、地元の野菜や肉などの特産品を目当てに週末は4000人近くが訪れます。しかし新型コロナウイルスの感染拡大を防ぐため、今日から多くの人出が見込まれる来月6日までの週末と祝日を臨時休業にしました。いや、まあこれはやむを得ないでしょうね、こういう時期ですから。売上のこととか考えると厳しいですけども、コロナウイルスにみんなで一致団結して打ち勝って、ステイホームで早く挽回できるように